真の魔法は人々の心の中にある。エリオット・ルートヴィヒ。この言葉は、公式ストーリーブックの冒頭に記された創設者からのメッセージです。ポピープレイタイムの世界には、これまでにも様々な不思議な設備が登場し、私たちを驚かせてきました。その中でも、チャプター1に登場したエリオットの偉大な発明、メイクアフレンドは象徴的な存在です。これは、全自動でおもちゃを作り出すことができる、まるで魔法のようなマシンですが、皆さんはこの仕組みについて考えたことがありますか？現実的に可能なことなのか、ゲームだから都合よくできているのか。今回は、このメイクアフレンドの仕組みについて、考察を交えてご紹介していきたいと思います。全自動おもちゃ製造機。このマシンは、皆さんもご存知の通り、キャットビーを作るために実際に動かした装置です。そして説明文には、市場に出回っている、ほぼすべてのおもちゃを生産可能だと記されています。その工程はこうです。まず、大きなカプセルから頭部、胴体、四肢のパーツを一つずつ取り出し、ラインに乗せる。次に、塗装を施し、各部品を組み立て、センサーによる検品を経て、一つのおもちゃが完成するという流れです。子供たちの目には、これがまさに夢のような魔法のおもちゃ工場に移ったことでしょう。ですが、ここで疑問が生まれます。果たして、こんな装置が本当に実現可能だったのでしょうか。当時の技術水準を踏まえると、これは極めて高度で難易度の高いシステムであることがわかります。では、なぜそれが可能だったのか、ファンの中には、実験された人間が入っているのではないのかと考える方もいます。では、このマシンの仕組みについて、順を追って考察していきたいと思います。現実的に不可能な点。まず注目すべき点は、コンベアで流れてくる各部品の配置が毎回バラバラであるということです。カプセルから排出されたパーツは、レバーを引くタイミングや落下の角度によって、コンベア上に乗る位置や向きが毎回ランダムになります。次に、塗装工程を思い出してみてください。例えば、表から見える面であれば、パーツを動かさずにそのまま塗装できます。しかし、コンベアと接している裏側の面は、動かさなければ塗ることができません。しかも、色がはみ出さないように塗り分けるにはマスキング処理が必要であり、非常に精密な作業になります。さらに、短時間で塗装を乾かす処理も施されているようで、まさに驚異的な工程です。その後の組み立て工程は、さらに複雑さを増します。ランダムに配置されたパーツを正確に選び取り、間違うことなく正しい順序で組み立てる。これは、現在の技術をもってしても実現は困難です。通常こうした工程では、ジグと呼ばれる固定具を使用して、各部品を安定した位置に保持した上で作業を行います。これは、作業の無駄やばらつきを防ぎ、常に均一なクオリティを保つために不可欠な手法です。それにもかかわらず、このマシンは固定具もない状態で、すべての工程を自動でこなしているように見えるのです。このことから、一部では、実験体となった人間の能力によって、この奇跡的な精度が実現しているのではないか、という説も囁かれています。しかし、本当にそうなのでしょうか。メイクアフレンドは実験体？エリオットがこのマシンを発明したのは1960年のことです。一方で、ハーレー・ソーヤー博士が本格的に人体実験に着手したのは1990年代以降とされています。このことから、このマシンは巨大化計画とは無関係で、エリオット時代の研究によって生まれたものである可能性が考えられます。また、組み立てを行う装置には奇妙な特徴があります。それは、まるで生きているかのように、プレイヤーの動きを常に見つめてくる視線。その仕様は、不気味ささえ感じさせます。しかし、結論として、このマシンは実験体ではありません。あくまで純粋な機械であると見るのが自然です。まず、視線を感じる理由は目の錯覚にあります。凹凸のあるレンズの奥に黒目を配置することで、どの角度から見てもこちらを見ているように見える。これは、視覚トリックを生かしたデザインです。さらにこのマシンは、外部からの電力供給がなければ作動しません。これは、現在のように食料をエネルギーとする実験体たちとは全く異なる仕組みであることを意味します。つまりこの装置は、人間の操作や生態的な動力に頼らない完全な自動機械。そして、1960年という時代を考えれば、まさに魔法のような発明と言える存在だったのです。マシンの仕組み、魔法のような力ではなく、単なるゲームの都合と割り切ってしまえば話は早いかもしれません。しかし、装置の構造に着目して考えていくうちに、ある一つの結論にたどり着きました。この結論こそが、エリオットが仕掛けた魔法の正体なのです。このマシンの本質は、半自動のおもちゃ製造機であると考えられます。完全な自動化ではない理由は、
パーツの補充作業が人の手によって行われているためです。まず、向かって左側の塗装マシンに入れられたパーツたちはそのまま塗装はされずに、そのまま回収されます。回収した後で、塗装済みの別のパーツをコンベヤに乗せて排出します。つまり、事前に用意された塗装済みのパーツと、作業中に投入されたパーツとを入れ替えていたことになります。その作業が行われていたと考えられるのが、メイクアフレンドの仮想エリアです。マシンの裏側には、地下に続く空間が存在していることを示唆する構造も確認できます。回収されたパーツは、別のコンベヤで運ばれ、再びカプセルの下に戻される仕組みが備わっている可能性があります。よく観察すると、カプセルの中には各部品が混在しており、しかもすでに塗装が施されています。このことから、カプセル下部の排出口から流れてくるパーツは、別の保管場所からあらかじめ用意されていた部品が排出されていると考えられます。また、中央の組み立てマシンに関しても同様の仕掛けがあると考えられます。コンベヤに乗ってきたパーツを内部で回収し、それを塗装マシン側へ流すことで、再び見た目が同じパーツとして排出されても、外からは入れ替わったことに気づけません。そして最後に、完成済みのおもちゃをコンベヤに乗せて排出することで、あたかもマシンが意思を持って塗装し、組み立てを行っているかのような演出が可能になります。完全な自動化。メイクアフレンドルームの扉の解錠にはキャット B が必要となっており、公式ストーリーブックにはその理由として、作られたおもちゃを持ち帰らせないために、スキャンによって検知しているという説明が記されています。さらに、キャット B は比較的最近になって発売されたおもちゃであり、子供たちにメイクアフレンドを使って作らせてるという記述も確認されています。これらの情報を整理すると、プレイヤーが戻ってきた2005年の時点では、少なくとも一部のキャット B が実際に子供たちの手によって作られていたと考えることができます。そして、完成したキャット B はそのまま回収され、中央の組み立てマシンにおける完成品の補充として再利用されていた可能性が高いです。この工程には、ゲーム内で確認できる、このパイプが関与しているとみられます。このパイプは工場全体に張り巡らされており、専用の台車のような箱と連結された構造になっていると考えられます。その形状から推測するに、部品や完成品を上下に運搬するエレベーターのような役割を担っていた可能性が高いです。またこのマシンはキャット B 以外のおもちゃにも対応できる設計だったと考えられます。おもちゃごとの切り替えは主に重量の違いによって自動的に判別されていたのかもしれません。この仕組みによっておもちゃの製造は自動化され、子供たちにとってはそれがまさに魔法のような体験として感じたのでしょう。今回は公式設定ではなくあくまでも考察の一つですが、もしこうした構造で本当に動いていたとすれば、それは十分に実現可能な仕組みだったと感じていただけたのではないでしょうか。動画が参考になった方は、チャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。